この日、熊本空港の1階には人だかりが。美味しそう、美味しそう。テレビで見ました。人々の視線の先にあるのが、その場で絞りたてのオレンジジュースが飲める自動販売機です。シンガポールからやってきました。シンガポールの方の 80% の方が飲んだことがあると言われておりますので、本当に日常の空気の中にオレンジが飲まれているような状況です。シンガポールでの設置台数は1000台以上。世界34カ国に展開していて、自販機の液晶画面に表示された売上カウンターはとどまるところを知りません。日本でも去年4月に販売をスタートさせると、1年3ヶ月でおよそ600台に、今年中に1000台にまで増やす予定で、販路を急速に拡大しています。多いところでは90分待ち並んでいただいて購入いただいているような施設さんもございます。はい、アトラクションです。アトラクションです。熊本空港では毎日100杯売り上げ、先日熊本市の桜町熊本にも進出。人気のわけは、すごいんだけど、冷えてるんですかね。冷えてるかな。すごい。オレンジジュースの製造過程を見て楽しめるところです。それでは私も実際に買ってみたいと思います。お金を入れるとオレンジが自動で運ばれ、プレッサーで押しつぶされるとおよそ45秒でジュースになって出てきます。水や砂糖は使っていないという、気になるそのお味は。みかんそのものを食べた時のような濃厚な味わいです。もう冷たくて美味しいので、この暑い夏にぴったりだと思います。すごいジューシーだよね。みかんそのもの、オレンジを食べてる感じ、オレンジ、本当に今絞りたてみたいなフレッシュっていう感じが伝わってきます。濃厚さが違います。果汁 100% 美味しい。日本だけで1日3万個消費されるという自販機の中のオレンジ。ただ日本で販売されるオレンジ果汁の最大の輸入先ブラジルでは、記録的な不作が続き、円安の影響も加わって品薄や価格の高騰が続いています。そのような中、どのようにして供給を確保しているのかというと、大きかったり小さかったり、ちょっと傷があったりとか、ちょっと色が違ってたりとかあるんですけれども、そういったものも全て利用させていただいてます。輸送コストが安いアメリカやオーストラリアからスーパーなどには並べられない不揃いなオレンジを大量に仕入れています。一方、絞り終わった皮は破棄せず、動物の飼料や化粧品、洗剤などに再利用しています。トレンドを牽引するオレンジジュース自販機、暑い熊本の夏にぐいっと食い込んできそうです。熊本においては、そうです、今月来月であと20台ほど増やしていきたいなと思っております。まだまだ増やしていきます。